はいどうも、北谷アンカンフージェネレーションです。このチャンネルは古今東西の様々なバンド、アーティスト、ミュージシャンについてあくまでざっくりご紹介している音楽解説 YouTube チャンネルでございます。今よりもっと音楽を楽しめるように様々な情報を発信しております。というわけで本日の動画はサバシスターって何者でございます。よろしくお願いします。皆様、このサバシスターというですね、女の子3人組のバンドご存知でしょうか。実はこのサバシスターというね、バンド取り上げてくださいみたいなコメントをですね、過去何回かね、実はいただいておりまして、まあ個人的には満を持してみたいな感じで紹介させていただくんですけれども、このサバシスターというバンド、まあ結成が2022年と、まあ最近のことではあるんですけども、結成した後、まあ、今に至るまでですね、とんでもない勢いで人気を爆発させている3人組のバンドなんですよね。まあ、なので、まあ、取り上げてくださいみたいな声がね、いただいていたのも、まあ、ちょっと納得という感じなんですけども、このサバシスターというバンドはですね、まあ、つい先日のバカリズムさんが司会のですね、バズリズム02という番組で、2020年これがバズるぞベスト10というね、まあ、ランキングがありまして、そのランキングがですね、結構その当ててるんですよね。これがバズる。過去にキングヌーとかね、バウンディさんとかをね、1位にしてまして、そんなもう結構信憑性の高いランキングなんですけども、そのランキングでなんと第1位を取っておりまして、今年ブレイクすること間違いなしな状態になっているんですよね。とんでもない追い風が今吹いている状態でございます。あとはブレイクするだけというような感じの3人組なのでね、まあ、このサバシスターというね、ちょっと一風変わったバンド名ではあるんですけども、すごくね、魅力的な3人組のバンドなので、まあ、知らなかったという方、もしくは最近ね、名前なんか聞いたなと、見たなという方はですね、ぜひこの動画見ていただいて、もっとね、このサバシスターというバンドについて知っていただきたいななんて思っております。僕もですね、このバンド、まあ、前々から名前知ってたんですけども、より一層今年はですね、注目していきたいなと思っている3人組でございます。ございますので、ぜひね、動画を最後まで見ていただきたいななんて思っております。それでは早速やってまいりましょう。はい、というわけで、まずはざっくり概要を喋っていきたいと思います。このサバシスターというバンドはですね、2022年の3月に結成されました女の子3人組のバンドでございます。まあ、メンバーがボーカルギターのナチさんと、ギターのルミナスさんとドラムの GK さん、まあ、この3人でやっておりまして、まあ、ベースはサポートの方が入っているという感じですね。で、このバンド面白いのがですね、結成されたいきさつなんですよね。どうやって結成されたのかというとですね、ドラムの GK さんがですね、ジモティでメンバー募集したわけなんですよね。ジモティという、まあ、アプリサービスの掲示板にメンバー募集を出して、まあ、それを見たナチさんが応募したことがきっかけで結成されたというですね。なんか掲示板と聞くと僕なんかはなんか懐かしいなみたいなインターネットの初期の頃を思い出してしまうんですけども、そういうメンバー募集がきっかけで、しかもジモティがきっかけで結成されたというですね、ちょっと珍しいいきさつで結成されたバンドなんですよね。で、このバンドすごいのがですね、そんな結成されたのが2022年3月なんですけども、その年の8月にですね、サマーソニック2022に出演しているんですよね。結成後わずか5ヶ月ということで、すごい快挙だなぁなんて思うんですけど、まあ、サマソニーにはね、デレンのサマソニーっていう若手バンドのね、オーディション的な、まあ、企画がありまして、そのデレンのサマソニーでなんと勝ち抜いてしまいまして、わずか結成5ヶ月でサマソニーに出てしまったというですね、とんでもない偉業を成し遂げておりまして、で、その後、12月にはですね、フォーリミテッドサザビーズとツーマンライブですね、まあ、対バンツアーでツーマンすることになりまして、フォーリミテッドサザビーズ、まあ、通称フォーリミですけども、フォーリミといえばですね、愛知県が生んだスターバンドなんですけども、そのフォーリミテッドサザビーズと、まあ、対バンするということでもかなり話題になりましたね。で、その後2023年、去年はですね、アラバキロックフェスティバルとかビバラロックとかですね、ラッシュボールとかワイルドバンチとかカウントダウンジャパンなんかにも出まして、本当に全国各地のフェスに出まして、さらにまあ人気
を獲得したというわけなんですよね。で、そして今年2024年バズリズム02というバカリズムさんの音楽番組でですね、2024年これがバズるぞベスト10というランキングで見事第1位に輝いたわけでございます。まあ、過去にはキングヌーとかですね、バウンディといった今もう本当にブレイクしている大人気のアーティストをいち早く見つけまして第1位にしていたランキングなので、このランキングの信憑性ったらないというか、もう1位になったらもうあとはブレイクするだけみたいな感じだと思うんですけども、さらにですね、今年3月8日サバの日にですね、ピザオブデス所属でボニーキャニオンからメジャーデビューすることも発表されております。このピザオブデスといえばですね、ハイスタンダードの横山健さんがやっている、レーベルというか事務所なんですけれども、他にはワニマとかね、サスペンテッドフォースなんかそういうバンドも所属しておりまして、ちょっとねパンクっぽい、イメージのある事務所なんですけども、そんなピザオブデス所属でポニーキャニオンからメジャーデビューするわけなんですよね。ポニーキャニオンといえばアイコさんとかグレーとかがね所属している本当に大手の事務所ですけども、そんなね、バンド界の、信頼の実績のあるピザオブデスと、さらにポニーキャニオンからデビューするということで、本当にねもう間違いないというか永井秀和さんになっちゃいましたけれども、本当にこのねピザオブデス、さらにポニーキャニオンというね、そしてランキングで1位も取ってる、ここまで来たら売れるだけやろみたいな、そんな状態になってるのが今のサバシスターでございます。もう今年ブレイクが期待される3ピースバンドですけども、ガールズバンドといえばチャットモンチーとかね、シシャモがイメージされる方ね多いと思うんですけども、そんなチャットモンチー、シシャモに次いで代表的なガールズバンドになるんじゃないかと言われているこのサバシスターというちょっと変わったバンド名のバンドがですね、今大注目ということで、どんな人たちで、そしてどういうところが魅力的なんだみたいな話を今回していきたいと思いますので、ぜひお付き合いいただければと思います。はい、では続いてメンバー紹介をしていきたいと思います。まずはボーカルギターのナチさんなんですけども、この方2002年の4月10日生まれのですね、新潟県出身の方でございます。このサバシスターの曲の作詞作曲をしている方でですね、子供の頃はね小学校2年生から中学3年生までピアノをやっていたらしいんですけども、中学2年生の頃にですねハイスタンダードにハマるわけなんですよ。横山健さんもやっていたハイスタンダードにハマりまして、そこからギターを始めたわけでございます。そして中学生の頃はですね生徒会長やってたらしいんですよね。その全校生徒50人ぐらいのね、田舎町の中学校だったらしいんですけども、でその後ね、高校になると喋らなくなってしまったということで、中学校の時は結構活発な女の子だったらしいんですけども、高校になるとねやっぱ人数も増えたりして人見知りとかねなっちゃったのかわかんないですけども、喋らなくなったと寡黙な少女になってしまったわけなんですけども、そんな高校時代にですねコピーバンドやってたんですよね。その時にやってたのがブルーハーツの情熱のバラらしくて、ちょっとねパンク少女な感じがしたんですよね。そんなハイスタとかブルーハーツとかそういうちょっとパンキッシュな音楽にハマっていた、女の子だったんですけども、その後グラフィックデザインの学校に行くわけなんですよね。でこのグラフィックデザインの学校に行った理由がですね、ハイスタンダードのね、横山健さんがやってるピザオブデスで働きたくて、そういうグラフィック系の、社員とかを募集してたんで、そこで働きたくてグラフィックデザインの学校行ったということでね、この時はまだアーティストではなくて社員としてピザオブデスで働きたいなと思ってたらしくて、それがまさかね所属アーティストになるなんてね、この頃は多分全く思ってなかったとは思うんですけども、そんなねグラフィックデザインに通っておりまして、この学校に行くために上京したんですけども、この学校に行った時にですね彼氏に振られてねやることがなくなってしまったらしいんですよ。でそんな時にちょっとバンドでもやりたいなと思っていろいろネット見てたらしいんですよね。そこでたどり着いたのがジモティの掲示板だったんですよ。すごいですよね。
ろいろネット見ててジモティの掲示板なんとなく見てたら、あ、なんかメンバー募集してんなみたいな連絡取ってみようみたいな、なんかその辺も運命めいたものをね感じてしまうんですけども、そこで出会ったのがドラムの GK さんだったわけなんですよね。じゃあそんな GK さん、どういう生い立ちだったのかというとですね、この方は宮城県の仙台市出身の方なんですよね。この方もですね、ピアノやってたんですけど、3歳からピアノとバイオリンとソルフェージュっていうのをね習ってたらしいんですよ。でこのソルフェージュって何かっていうと、楽器を読むことを中心とした基礎訓練らしくて、僕今回恥ずかしながらねこのソルフェージュというものを初めて知ったんですけども、言ったらこう音楽の基礎教養みたいなのを学ぶものなんですかね、そういうものだと僕は思ったんですけど、言ったらそういうクラシック的なねものを習ってたらしいんですよね。でそんな由緒正しきみたいなそういうクラシック少女だったわけなんですけど、小学生の時にですね、とあるものにね、とあるゲームにハマるんですよね。それが太鼓の達人なんですよね。ゲーセン行ったら誰しもが一回はやったことあるような、もう本当にね、もう今やみんな知ってるゲームですけども、小学校の時に太鼓の達人にハマりまして、レベルマックスの鬼をね普通にやれるようになったということで、もしかしたらちょっとドラムできるかもみたいな、そういうちょっと勘違いじゃないですけど、リズム感がめちゃくちゃあったんですよね。もともとピアノとかバイオリンとかで培った音楽的な基礎の部分と、もうゲームでね太鼓の達人で培った、ドラミングというかリズム感覚、それが合わさってちょっとドラムやってみようかなと思ってたらしいんですよね。ちょうどそんな時にバンプオブチキンにハマるわけなんですよね。バンプといえば僕がね中学生ぐらいの時からねずっとブレイクしまくってるバンドですけども、バンプにハマりまして、本格的にドラムをやり始めたわけなんですよね。これが中学校1年生の時だったらしいんですけど、その後高校になりまして、高校2年生の時にカナブーンとかエルレガーデンとかも、そういわゆるホーロックのねバンドをコピーしておりまして、で大学に上がってさらにリーガルリリーとかハンプバックとかその辺のバンドもコピーしてまして、本当にドラム歴でいうと中1からなんで、かなり長くねことやってるんですけども、その後ですねガールズバンドやりたいなと思ってたらしいんですよね。もともとガールズバンドとかね好きで、で他に雨ざらしとかも好きらしいんですけど、ガールズバンドやりたいなと思ってジモティの掲示板に書き込んだんですよね。これが面白くてですね、なんかバンドやりたいな、メンバー募集したいなと思ってジモティの掲示板に書こうって思うところが、なんか不思議な感覚というか、ジモティってなんかフリマアプリみたいなもんじゃないんだみたいな、そういう、ね、気づきもあるんですけど、ジモティの掲示板にね、書いたらナチさんから連絡が来たということでですね、こういうとこもなんか運命的なものを感じてしまうんですけど、そんなねナチさんからの連絡が来て、サバシスターが結成されるに至るわけなんですけども、ナチさんからですねリードギターが欲しいなということで相談を受けた GK さんが連絡を取ったのがギターのルミナスさんなんですよね。でこのルミナスさんどんな人なのかというと、GK さんと同じく宮城県仙台市出身の方なんですけども、この方はですね小学校の時からずっとゲーマーらしくて、ゲーム音楽なんかも好きな方なんですよね。他にはアニメとかボカロなんかも好きな方でですね、簡単に言うとちょっとオタクっぽい方なんですけれども、この方はですね中学校の時に部活を辞めたんですよね。その時にお母様がですね、塾に行くか習い事やるか、どっちか選びなみたいな風に言われて、そこからギターを習い始めたわけなんですよね。でこれなんでギターをやりたかったのかというとですね、アニメケイオンを見てたらしいんですよね。ケイオンはねもう本当に僕も知ってるぐらい本当に当時のオタクたちにめちゃくちゃ影響を与えたというか、今で言うボッチザロック的な、そういうですねそういうオタクにねバンドとか楽器の楽しさみたいなのを教えてくれたねすごいアニメなんですけど、そのケイオンに出てくる、中野あずささんというね、キャラクターがいるんですけども、ギターのねキャラクターがいるんですけど、そのリードギター担当の女の子のキャラクターが好きでですねギターやりたいなと思ってたらしいんですよね。
こういうちょっときっかけもオタクっぽいというか、そういう女の子なんですけども。で、その後、面白いのが、ニコニコ動画の弾いてみたの動画があるんですよね。YouTube にもありますけども、その楽曲をね、ギターだけとか、ベースだけで弾いてみたみたいな動画があるんですけど、それを真似して練習してたらしいんですよね。まさかの弾いてみたが教則動画になるというか、すごいなんか最新だなというかね。なんかこう習いに行くとかもありますけど、そういうネットの弾いてみたを見て、ちょっとその弾き方とかを勉強するっていうところもすごいインターネット世代な感じがするというかね、僕なんかちょっとびっくりしちゃったんですけども、まあその後高校に上がりまして、そこで GK さんと知り合ったらしいんですよね。まあ、学校が一緒だったとかじゃなくて、まあちょっとそのイベントとかで同じねイベント出てて、まあちょっと知り合ってたぐらいの感じだったらしいんですけども、まあ、数年後ね、サバシストは結成されて、ナチさんからリードギター欲しいなというね、リードギターのメンバー欲しいなというふうになった時に、まあ、GK さんがルミナスさんを誘ったわけなんですよね。まあ、そこでね、二つ返事で、まあ、やるよというふうになって、サバシスターが3人が揃ったわけなんですけども、その後の快進撃たらないというかね、この TikTok にジャージっていう代表曲があるんですけど、そのミュージックビデオ上げたらバズったりとかですね、デレンのサマソンに出たら、まあ、勝ち抜いてサマソンに出ちゃったりとか、本当に破竹の勢いでね、飛ぶ鳥を落とす勢いで、もうわずか2年ぐらいでブレイクしちゃったというか、本当にバズって、本当バンズ好きの間ではもう本当に名前が知れ渡ってみたいな状態になっているという感じなんですけども、そんな、まあ、サバシスターがね、今年、メジャーデビューするんですけども、ピザーブデスというね事務所に所属するんですが、その事務所の横山健さんから見たサバシスター、どんな風なのかっていう話をしていきたいと思います。はい、ということでね、続いては横山健さんから見たサバシスターということなんですけども、この横山健さんがサバシスターを知ったのが2022年なんですよね。結成された年なんですけども、どういう風にしたのかというとですね、県横山のベースをやってるジュングレイさんという方から、知ったらしいんですよね。なんかサバシスターというですね、勢いのある女の子のバンドがいるみたいな話を聞いてて、で、その年の暮れ、2020年の暮れにですね、イソさんというですね、まあ、ピザオブデスで、まあ、サタニックカーニバルというフェスをプロデュースしている方経由で、実際にサバシスターとね会ったらしいんですよね。もうナチさんなんか本当に県横山さん、横山健さん大ファンですから、本当に会った時に大号泣したなんて話もあってですね、すごい憧れの人にもう結成した年に会っちゃうっていうですね、めちゃくちゃシンデレラストーリーだなって感じがするんですけど、でその後横山健さんはですね、サバシスターの音源聞いたらね、ファンになっちゃったんですよね。本人曰くですね、毎晩 YouTube を見漁ることになっちゃったということで、あの横山健を虜にしてしまったという感じなんですよね。その横山健さん曰くですね、サバシスターに対して最初からやりたいこと、自分が音楽やるんだったらこれだろうっていうのが分かってるんだと思う、それくらいの芯の強さは感じたということで大絶賛してるわけなんですよね。結成してあんまり年月は経ってないんですけども、自分たちのやりたいことというかやることっていうのがはっきりしてる、そういう芯の強さを感じるということで、まあこのすごいね短期間でのブレイクっていうのもうなずけるなという感じはするんですけど、そんなサバシスターに対してですね、横山健さんはサバシスターはメジャーで勝負すべきということで、まあ、ピザーブデスというのはインディーズのね、まあレーベルなんですけど、まあ、ピザーブデスから CD 出すんじゃなくて、まあ、ピザーブデスはあくまでマネジメントとして関わるという形で、じゃあポニーキャニオンからメジャーデビューするということになったわけなんですよね。まさに強力なバックアップというか、めちゃくちゃ強力な味方を身につけたわけなんですけども、まあこの横山健さんがですね、まあ、このサバシスターの面々に対して、この前調子悪そうだったけど体調どうだなんて LINE を打ったり、お父さんみたいな立場を楽しんでるということで、もう本当にもうお父さんというかね、親子ぐらい年は離れてるかもわかんないですけども、なんかそういう強力なねバンド界のお父さんというか、このレジェンドバンドマンなんですけどね、横山健さんっていうのは、そういうね本当に強力な、まあ、バックアップ、強力なお父さんをね身につけまして、これから今年メジャーシーンに殴り込んでくるということでですね、こりゃブレイクすんのも秒読みだなって感じはしますね。
はい、では最後にですね、そんなサバシスターの魅力について喋っていきたいと思います。このサバシスターのプロフィールにですね、心の中にあるときめきやモヤモヤ、大切な人の大事なもの、そしてたくさんの感謝などを音楽に詰め込んだ歌詞とかですね、どこか懐かしさを思わせるメロディーなんていうね、記述、紹介をされているんですけども、歌詞についてはなんかこうときめきというかモヤモヤとかそういうところを詰め込んでると。でメロディーがですね、どこか懐かしさを感じるっていうことで書いてるんですけど、もう本当にね、聞けばわかると思うんですけど、あ、なんかスッと耳に入ってくるみたいな、すごくね、いいメロディーなんですよね。そういうところはすごい魅力的で、で歌詞で言うとね、ときめきとかモヤモヤっていうとね、ちょっと抽象的ですけど、例えばジャージっていう代表曲があるんですけど、このジャージができるに至った出来事が面白くて、フリマアプリのメルカリっていうあるじゃないですか。で、メルカリで、狙ってたジャージがあったらしくて、ナチさんがね、狙ってたジャージをね、なんかね、コメントとかで交渉してたら、横取りされちゃったと。ね、いきなりそのジャージが誰かに買われちゃったみたいな出来事から生まれた曲で、そういうね、なんか、今の、令和時代のあるあるみたいな。そういうとこからね、曲を作ってたりして、他にもスケボー泥棒ってね、本当にストレートなタイトルの歌詞があるんですけど、まさしくこれもスケボー盗まれた話からね、曲にしたりとか、ちょっとそういうナチさんのプチ不幸みたいなところから曲が生まれてて、スケボー盗まれるとかね、なんかメルカリで狙ってた商品横取りされるというか、そういうちょっと今の時代のあるあるというか、令和時代のあるあるみたいなところを曲にしているっていうところが、なんか今の若者とかっていうの共感しやすいのかななんて思うんですよね。なんか肩肘張ってないというか、こういうことはあってみたいな、あ、わかるわかるみたいな、そういうちょっと等身大な感じっていうか、飾ってない感じっていう、そういう歌詞がやっぱりみんなのね、もう皆さんの支持を集めてるのかななんて思うんですけど、さらにメロディーもさっきね、めちゃくちゃいいって言いましたけど、懐かしさを感じるっていうところで言うと、若者よりもやっぱりちょっと30代40代とかそれぐらいの方がね、聞くと、あ、なんか、聞いたことあるような懐かしい感じのメロディーみたいな、スッと耳に馴染むメロディーだなっていうところで言うと、やっぱそういう30代40代とかそれ以上の方の支持も得やすくなってんのかなっていうですね、感じはするんですよ。で、個人的に僕なんかあいみょんさんの曲に近いようなメロディーを感じまして、なんか中毒性あるというか、何回も聞きたくなるというか、なんかこの味好きだなみたいなねなんかここの定食屋の味好きなんだよなみたいな、何回も食べちゃうみたいな、そういうですね、親しみのあるメロディーというか、耳にスッと馴染むようなメロディーもね、すごく魅力的で、そういう等身大の歌詞だったり、さらに親しみのあるメロディーもいいんですけど、ナチさんのね、声もすごく僕はいいなって思って、なんか芯があるというかね、ちょっと可愛らしすぎず、なんかハスキーすぎずみたいな、ちょうどいいラインのね、声なんですよ。で、その声でやっぱりか、そういう歌詞とかメロディー歌われると、やっぱすごくサバシスターのこう総合的な味がね、出てくるというかね、さらにバンドサウンドもいいんですよね。なんか聞いててバンドやりたくなっちゃうというか、すごく難しいことをやってるわけじゃないんで、なんか自分たちでもこのバンドのコピーしたいなとか若い子たち思うと思うん で、そういうちょっとその新たな、そのサバシスターを生むというかね、チャットモンチー的な感じがしますね。そのチャットモンチーを聞いた若い女の子たちがバンド組んでみたいな、そういう新たなガールズバンドを生んだ大きな、ね、偉大なバンドですけど、そういう風になりそうな感じがすごくするんですよね。なのでこのサバシスター、今年メジャーデビューしますけども、あっという間にブレイクして、もしかしたら紅白歌合戦とかね、今年来年とか出ちゃうかもしんないということで、もう本当にブレイク間違いなしの、サバシスター、ぜひ今のうちにまだチェックしてない方はですね、チェックしておいていただきたいなと思います。僕も3月8日8日に発売されるファーストアルバム覚悟を決めろをですね、今のうちから楽しみに待っていたいななんて思います。
はい、ということでサバシスターって何者と題しまして喋ってまいりましたけれども、いかがでしたでしょうか。まあ、前々からサバシスターぜひちょっと取り上げてくださいみたいなコメントちょこちょこいただいておりまして、やっとやれたなというかね、個人的にちょっとそのなかなかね一歩踏み出せなかったみたいなところもあるんで、ガールズバンド僕普段あんま聞かないんですけど、このサバシスター聞いたらですね、なんかもうバンドやってた頃のワクワク感というか、なんか若い頃を思い出してしまった部分もあるし、今の若い子たちにとってはね、あ、なんか女の子たちにとっては、あ、ちょっと私もバンドやろうかなみたいな、そういう気持ちにもなれるバンドなのかなということでね、本当に希望を感じるようなバンド出てきたなというふうに思っております。まあ、サバシスターこれからどんどんねブレイクするんじゃねえかということで、まあ、ちょっとね今のうちにどういう人たちなんだっていうのを一度おさらいして、まあ、どういうところが魅力的なんだっていうおさらいして、3月8日のアルバムをねみんなで待ちましょうという感じでございます。はい、ということで、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければグッドボタン、そしてチャンネル登録もマジでよろしくお願いいたします。というわけで以上、北山カンフージェネレーションでした。ではまた。まあ、年末年始、まあ、お正月にですね年賀状をいただきまして、そりゃそうだよなみたいな感じなんですけど、例年は親からだけもらうんですけど、今年ですねいとこから年賀状届きまして、あら珍しいななんて思ったんですけど、僕いとことあんまりなんかめちゃくちゃ仲いいわけではないんですよね。もともとなんか年に一回に正月にしか会わないし、なんかそのね、なんか女の子なんですよ。なんでちょっと話もね、共通の話題もなんかあんまないし、みたいな感じでですね、そのあんまりね、仲いいと言い切れないんですけど、あ、珍しいなと、なんかありがたいなと思ったんですけど、その年賀状にですね、まあ、結婚したことはしてたんですけど、まあ、子供が生まれて、なんか子供の写真のね、まあ、プリントされた年賀状だったということで、まあいただいたんですけど、僕ねその子供とかの写真をね年賀状に載せる意味がよく分かってないというか、あんま意味わかんない文化だなーって思っちゃってるタイプなんですよ。もちろんその可愛らしい赤ちゃんだったんですけど、なんか年賀状に載せるのってなんかなどうなんみたいな風に思っちゃうんですよね。なんか今のご時世ね、なんかもうその写真をねどう使うかわかんないじゃないですか。もちろんその親族というかいとこなんでね、なんかその悪用あんまされないだろうという一定の信頼があるからくれてると思うんですけど、僕はねどういうやつかちょわかんないじゃないですかね。そんなにもうね連絡取り合ってるわけでもないし、年に一回しか会わないようなねやつだしみたいな。なんかね、そういうのがね、怖いと思わないのかなって思っちゃうというか、なんかそういう、そのね、年賀状もそうですけど、その、赤ちゃんの、自分の赤ちゃんの写真を普通にインスタとか、まあ、X、旧ツイッターに載せちゃう人って、なんか怖いなって思っちゃうタイプの人間なんですよね。なんかそう、自分がその赤ちゃんの立場だったら嫌だなって思っちゃうというか、なんかまだ肖像権とかの、その意識というか、そういう判断ができないような年齢で、なんかそういう親が勝手に、そういう写真をあげたり、年賀状にプリントしてなんかね配布というか配ったりみたいなすんのって、ちょっとその赤ちゃんの立場からしたらなんか嫌がる人もね嫌がる子もいるのかななんて思っちゃうんですけど、そこはちょっと考えすぎなのかななんて思うところあり、なんかまだね僕は自分に子供がいないもんですから、そういう感覚がわかんないのかなとも思うんですよ。いわゆる親バカ的な、そういう気持ちもねわかんないのかななんて思いつつ、まあ、自分が親になったらね、まあそういう言いつつそういうことやっちゃうのかなとか、そういうの思いつつですね、やっぱ自分が親になったらね、そういう日が来たらちょっと気をつけようなんて思ってるんですけれども、なんかその年賀状にデカデカと自分の子供赤ちゃんの写真をプリントするっていう文化がちょっとねなんか怖いなっていうか、気をつけた方がいいよみたいな、そのどう悪用されるかわかんないからみたいなのはちょっと思うというか、せめて家族の集合写真であれっていうね感じはするんですけど、なんかちょっと考えすぎなのかなってのも思ったりして、皆さんどう思われますかっていうですね
こういう正月、毎年毎年ちょっと、なんかそういう年賀状をもらうたびに、もやもやしてしまうというか、うん、このもやもや僕だけですかっていう感じはするんですけど、もし共感してくれる方ね、いたら、ねえねえ、ちょっとね、私もちょっともやもやしますとか、そういう共感していただけたら嬉しいんですけどね、ちょっとそんな正月を過ごしてですね、まあ通常の仕事も始まりみたいな、まあいつも通りの日常になってきたわけなんですけれども、まあお正月元旦にですね、まあね、元日に大きな地震がありまして、僕このね、住む愛知県、まあまあ名古屋はですね、まあそこそこの揺れで済んだわけなんですけど、まあ石川県の方の方は非常に大きな被害でね、これもまたどうにかならんもんかね、なんて思ったんですけど、まあその話もね、またまあ後日ゆっくりしたいと思いますので、まあまあ、まあそういうね、被害に遭われた方、この動画見てるかちょっとわかりませんけども、ちょっとでもね、まあ明るい気持ちにならんか、その、年賀状に対するモヤモヤの話でね、気持ち明るくならないと思うんですけど、まあ、一日も早い復興を願っておりますということで、まあ以上、北谷カンフージェネレーションでございました。次の動画もよろしくお願いいたします。ではまた。